吉田さん、今後ね、私たちはますます搾取されていくようですよ。なんかね、車のね、サブスクってのがこれからますます主力商品になってくるらしいんですよ。で、車のサブスクを売るためになんとね、新車の価格を意図的に上げていく方向になるらしいです。まあ、例えば新車でドーンと出てね、毎年新車ってのは高くなってますけども、例えば550万から800万っていうね、価格じゃないと新車は買えませんよってことになると、それも別にクラウンとかじゃないですよ。 1500cc とかね、 2000cc が700、800万だったらなかなか手が出ないですよね。なんだったらカローラがね、なんか600万とかね、なかなかでしょ、うん、まあでもそういう風にしていくことによって、あ、ちょっと新車は無理だなと、じゃあサブスクで新車に乗ろうかみたいな流れになるかもしれないですよ。で、サブスクはね、何がね、搾取されるかっていうと、残価設定って仕組みじゃないですか、あれ。あの、私が聞いたことによると、例えば800万円の車なら800万円の車の、なんかその一部を毎月分割で乗るっていう形なんですよね。で、例えば3年とか5年とかっていうサブスクの利用期間が満期になったら、じゃあ残りの金額、車の車体価格を払って自分のものにするか、それともそこで、もうね、その車に乗ることを諦めて別の車を選ぶのかってことなんですけども、ここでちょっとしたからくりがあるのは、今乗っていた車の残価が300万あるとしたら、この300万を買い取ってもらうためには、次の新車、同じね、トヨタならトヨタの新車をサブスクで買わないと300万では取ってくれませんよってなるらしいんですよ。だから次はトヨタじゃなくて日産の、あのサブスクに乗ろうと思うんだよねとか、中古車に乗ろうと思うんだよねって考えたら、この300万ではどこも買い取ってくれない、二足三文になるわけですよ。そうするとものすごく損じゃないですか。だから、あのトヨタのサブスクを取り出したら、もうずっとサブスクになっちゃうみたいなね。で、サブスクの価格も徐々に上がっていくのに比べて、もうやめない限りずっとね、そのサブスクの中に巻き込まれていくみたいな感じらしいですよ。あと有料動画サイトとか有料のドメインとかあるじゃないですか、うん、あと有料のホームページサービスね。あれってホームページ上にデータを置いとくわけですけども、あれもう課金をやめたらデータ全部消えるわけですよね。サポートされなくなるから。考えてみたら、有料のくせに金払わなくなるとすごく冷たいなみたいなね。無料のジンドゥはお金払ってないのに未来永劫あそこにね、データ残してくれてるというね、皮肉なもんですね。だから何に搾取されるかみたいなね、搾取の差じゃないですかね、これはね。いらっしゃい。